皆さんごきげんよう、ラバルルでございます。本日もね、スイッチ版トラックドライバーの続きをやっていきたいと思います。例によってね、またチャーリードーバーの仕事をね、依頼を受けに来ておりますよ。いい加減ね、新しいクライアントを持ちたいんですけども、短距離の配送仕事やってみようかな。チャーリードーバー、この荷物を頼めないかい？任せてよチャーリー。行き方は衛星ナビに送るよ。いつも通りだね。で、トラックにトレーラーを接続しますよ。多分いつもの、もう見えてるね。ちょっと白っぽくね。よいしょ。では。おっと、いい感じだ。おーし、ナイスだぞ。おーし。ではではと、オッケー、じゃあ行っちゃいましょうか。2キロ、まあ一回ね、こうチャーリードーバーの仕事をカンストさせたいので、あとガレージをね、増やしていかなきゃいけないわけですよ、皆さん。いつもね、危ないね。いつもね、自分の自宅に戻って、チャーリー・ドーバーのところまでね、私、毎日運転してきてから録画始めてるんですよね。このゲーム、ファストトラベルところがないので、最初のね、10分ぐらいは、本当にただのね、通勤みたいな感じになっちゃってるんですけども。ガレージをね、増やしていくと、他のクライアントさんのところにね、ちょっと素早く行けたりするので、そういうところもね、うまいこと、便利にね、仕事ができるように頑張っていきたいと思いますよ。この距離感だと、またホテルのところかな。お、ありがとうございます。おっと、曲がるのが、ギリギリでしたね。よいしょ。ありがたい。やっぱりここの坂は重いね。30キロいかないぐらいで登っていきますけども、いやー、今日はね、もう天気もよく、雲一つない晴天でね、配達冥利に尽きるってもんですよね。おっと、もしかしてここは、ああ、違うか。前ね、ここ林道かなんかに入るときに、行きましたよね。でも確かホテルだったような気がするな。ああ、ほら、やっぱり。リゾート地みたいなね。おっと、ごめんなさい。ブロコンがね、やっぱり反応が、感度が良すぎるんでしょうかね。はい、すみません、行きます。直進優先ですから、ここを右折、内輪差を気をつけて大きめに
そしてもう一回ね。OK。またいつものごとく。よいしょ。あと間違ったぞ。よし、これでちょっと整えちゃいましょうか。70%、80%。結構前に来ないと100%ならないんですよね。おっとなった。おっと。ちょっと待ってくれ。OK。では、切り離し。ミッションクリア。714ルーロ。ああ、これで終わりか。いや、もう一回ちょっと、チャーリー・ドーバーのとこ戻りましょうかね。まだ6分しか経ってないからね、今日のお仕事ね。よいしょ。さすがに、ナビを見なくても、多分道を覚えたんじゃないでしょうかね、私。いやー、このゲームのね、時間の過ぎ方は早いわけですよ。午後2時にね、出発したんですけども、もうすでに時刻は7時40分と。でもね、録画始まってからはまだ7分ですからね。よし、ここを右折。OK。では、まっすぐ降りまして、あと、ちょっとやっぱね、トレーラー引いてないとバーって行っちゃうからね、気をつけていかないと。よし、ここを右折。そうすれば、あとはチャーリー・ドーバーのところまで一直線と。建設現場のお仕事でもよかったんですけどね、なんか気分的にね、チャーリー・ドーバーのお仕事を終わらせてから先に進みたいなと思ってるんですよね。まあ性格出ますよね、こういうのね。多分効率を最優先すると、多分ね、建設現場の方が今ピックアップは近かったので、効率は良かったと思うんですよね。と、どうした？今のは何ブレーキですか、あなた。ブレーキをかけるっていうね、煽り運転もありますけども、左折するところを見計らってたのかな。あと夕日が綺麗ですよ、皆さん。ああ、これはいいね。ちょっと、俺ら引いてないけども、カメポジ行ってみましょうか。アメポジ。よいしょ。写真モード。あ、いいね。逆光だけども。
ちょっと凹んでないか、ドア。ぶつけてないけどね。なあ、ちょっと時間帯があれかな。なんとなくへこんでる気がするけども。まあ、こんな感じかな。いいね。よし。満足しましたよ。では、チャーリードッバーのお仕事も一発いっちゃいましょうか。せっかくなんで。よし、お仕事。短距離のお仕事は毎回できるんだね。毒を持つ珍味。また会えて嬉しいよ。オーステルハーベンにある日本食レストランを知ってるが、正直フィッシュ&チップスの方が好みだな。そうなのか。もっと言えばハンバーガーとポテトだろ、この野蛮人。で、そこに何を届けたらいい？フグね。フグを積んだ貨物を頼む。フグ料理に使うんだとかなり急ぎで必要らしい。フグだって取り扱いには注意が必要じゃないか。毒があるだろう。フグは噛まないよ。だが注意は必要だ。まっさらな状態で届けてくれ。あと早急にな。応戦のままにもう向かってるよ。了解しました。あ、夜なので、ライトつけていきますよ。よいしょ。フグを積んだトレーラーを、接続ね。多分短距離の仕事っていうのはオプションなのかもしれんね。あら、今回はマークが出てないんじゃないですか、先生。そろそろマークなしでやってみろっていう、あれかな。もしくは、バグっていう可能性もあるよね。だけども、俺っちの技術って、うまいこと言っちゃいますよ。一回で。よし。急ぎって言ってたからね。あと20分以内か。7.8 キロ。ちょっと急がないと。睡眠大丈夫かね。ちょっと心配ですよ、これは。前アウトになった時も同じぐらいのね。感じの睡眠でしたから、あそこで睡眠取ってくればよかったね。休憩とか多分してる場合じゃないのかな。これはどうなんでしょうね。まあ睡眠もね、時間で多分行くっぽいので、めちゃめちゃ今ね、タクシーっていう映画のようなドライビングテクニックで私進んでおりますけども、口数がねめちゃめちゃ減ってると思いますよ。ここを右折。このね、時間制限ミッション本当やめてもらいたいんですよね。もう制限速度をね守ってる余裕とか全くないわけですよ。どっちかっていうとね、睡眠の方がね切れてアウトになっちゃうっていうパターンね。確かね、ここ曲がったところに休憩所があったと思うんですよね。おっと、あうし、ナイスナイス左折。
まずいぞ、3分で2キロしか来てないね。まあでもこの感じだと10分残して着くんですけども、おっと、ガードレールにね、ぶつかんないように。あとあったぞ。あとピノコさん申し訳ない。あとここでちょっと休憩しちゃいますよ皆さん。急いでるんですけども睡眠がね。よいしょ、4時間休んで何分、あーっと、よかった。皆さん時間は過ぎないっていうのが分かりましたね。まあ現実問題ですと寝てる休憩時間なんてはないんでしょうけどね。20分以内に届けろっていうねミッションなわけですから。よし、では高速道路は、あ、この間と一緒ね、左折しての合流ということで、よし、ここはいつなので、よし、来ましたよ。ちょうど今半分ぐらいかな。よし、ここ指示器を出して後方確認して合流。よし、ナイス合流。ここでもう降りるっぽいね。ただここ確かジャンクションだったような気が。あ、でもエグジットってなってるね。いやー、このミッションは本当に緊張感が半端ないですよ。よし、やっぱりエグジットではなくて合流でしたね。後方確認して合流。 OK、 ナイス。反射線がありますから、そしてここはまっすぐかな。まっすぐですね。おっと、ごめんなさい。70キロ。ああ、こっからやっぱり伸びが悪いね。制限速度はね、120キロですけども。まあ、ちょっとね、トレーラー引いてるもんで、安全運転でね、行っちゃいますよ。なんとか間に合いそうですね。と、撃ってしまったぞ。いつも思いますけどね、通車のあの AI カーがものすごいスピードで抜いていくわけですよ。何キロ出てるんでしょうかね。よし、ここで降りますよ。アクセル緩めただけでもね、相当速度落ちますからね、この車は。よいしょ。あ、前来たところだね。よし、1キロ切りましたから。工業エリアにある服屋さんなのかな。よし、ここを左折。
日本食料理屋さんって言ってたけども、どう見てもね、港っていうね。まあ、考えられるのは船の中にあるレストランってことかなと。おっと、危ない。あー、なるほどね、こういうビルがちょっとね、レストランとか入ってそうなビルではありますよね。労働者の方が来るようなね。おっと、危ないね。まあ海外ですから、こういう運転もね、結構多いのではないでしょうか。よいしょ、左折。よし、ここではなくてもう一本先ですね。ここか。よし、では入りますよ。おっと、うまい具合にこれまっすぐ行けばいいんじゃないか。90。そして、あら、おや、おっと、100。よし、終了。認めざるを得ないな、フグを扱うのはちょっと落ち着かなかった。まあ、時間に落ち着かなかったね。フグで死に至るのは間違いだった。部分を食べた時だけ。本当に危険が潜んでるのは製品を傷つけた時だ。はいはい、ご心配、痛み入ります。冗談だよ若造、この仕事でお前ほど信頼してる奴はいないって。マジで嬉しいよチャーリー。戯れはこれぐらいが。よし、ミッションクリア。1224ユーロ、パッシブクエスト、トラックの運転手をアンロックしました。では、あと方向指示器ついてたのね。では次、またあれかな、チャーリー・ドーバーのとこ戻るんですけども、ちょっとね、皆さんに私の通勤風景をご覧入れましょうが、ここに戻るんですよね、一番近いガレージ。そうしまして、修理をね、毎回してるんですけども、すべて修理。341ユーロ。ということで、こちら側、マイホームですね。自分のガレージということで、こちらから出発していくんですけども、まあ、チャーリー・ドーバーのところにね、今から向かって、またお仕事をね、受けるところで、今日は、ちょっと休憩を入れたいと思います。日本撮りなので、またすぐにね、いつもの挨拶で皆さんに、ご挨拶をね、したいと思いますけども、よいしょ。いやー、もうナビをね、使わなくても、毎回ね、向かっておりますので、道もね、覚えてきたっていうね。なんか知んないんですけどね、朝のタイミング、ここものすごく車多いんですよね。なんか通勤かなんかなんでしょうかね。よし。朝はちょっともやがね、かかっておりますけども。一番最初にね、お父さんからのチャーリー・ドーバーのところにね、お荷物を届けた時に、ここをね、走っていきましたよね。この道を毎朝私は、帰りはね、ガレージに戻るで行けるんですけども、チャーリーに行くときはね、
ちゃんと運転していってるんですよね。これファストトラベルとかあるんだったらちょっと教えてもらいたいんですけども、あと赤かな。信号無視するとね、250ユーロぐらい罰金取られるんで、ちゃんとね、ちゃんと守んなきゃいけないんですよ、信号をね。ほら、あっち側はね、また信号無視してるんですよ、皆さん、ほら。あっちはでも青なのかな？こっちは止まってますけどね。そろそろ青じゃないか。よし、じゃあ行きますよ。ここを右折しまーす。そうしますと、またね、峠道に入っていくわけですよ、皆さん。朝なので、スムーズに運転がね、進んでおりますよ。まあ朝ね、こう行くときに録画もしてないのでね、結構スピード出して行ったりしてね、たまにね、ガードレールとかに擦っちゃったりとかして、もしかしたらさっきね、入検の時に傷がついてましたけども、おっと、そう、今みたいなね、これやっぱプロコンだとね、ずれるんですよね。ましてや、この坂なんてものはね、いろは坂張りのヘアピンカーブがありますからね、こういうとこね、ちゃんとアクセルを緩めつつ向かっていきますよ。もやかかってて、海が今日はあんま見れませんね。9時20分でこの霧っていうのもすごいですよね。よし、うまい具合に。ここまで来ると皆さんわかるんじゃないですかね。灯台がありまして、前に受けをしましたね。貝かな、ホタテかなんかをね、に受けした場所ですよね、さっきんとこね。そうしまして、あそこに出てくる橋を左折すると会社の近くになるということですよ。はい、左折します。いやー、でも本当に今日霧がすごいかもしれませんよ。初めてかもしれませんね、ここまで濃いのは。よーし、そしてここをまた左折と。 OK。 いやー、睡眠がまた半分近くまで来ちゃいましたね。よいしょ。ではでは、どうも皆さん、チャリドバンとこ着きましたよ。それではね、今日はちょっと2本詰めということで、最初の単発のお仕事やった後にね、急ぎのフグの配達ってものをちょっとやりましたけども、いかがだったでしょうか。ちょっとね、チャリドバのこのクエストをね、ちょっとやってきながら新しくね、仕事を増やしていきたいと思いますので、次の運送もね、ぜひ楽しみにしておいてください。では皆さん、また次の配達でお会いいたしましょう。多分すぐだと思いますので、じゃあみんな、愛してるぜ。あ、いた。